臭いかな。大丈夫大丈夫ですか。じゃあいつでも大丈夫。じゃあはい、若宿クラブ Z です。よろしくお願いします。まず今日はですね、ホワイトアルバムを歌いたいと思いますが、ホワイトアルバムはですね、僕一番好きなアルバムなんですよね。まあないろんな好きなポイントあるんですけど、ジョンとポールがすごく対照的で、ポールはあのヘルタースケルターからブラックバードからホブラディオブラダまで、なんか結構バラエティなんですけど、ジョンの方がですね、一貫してちょっと気だるい感じでですね、そっちのホワイトアルバムのジョンも大好きでね、セクシーセリーとか、ハピネスイザウォームガンとアイムソータイヤとかね、あの そっちのジョンも好きですね。この二人がまた隣り合わせの曲とかをよく歌うんですよね。バースデーで誕生日おめでとうって言ったら、次の曲でジョンが死にてーとかって言ったりね、わざとなんか対照的な感じぶつけたり、アイウィルとあのジュリアっていうのもすごく対照的です。ジュリアがね、めちゃめちゃ歌詞が綺麗なんですよね。なんか貝殻がなんとか、ね、海がなんとかってね、もう美しい歌詞なんですよね。アイウィルの方は、なんですかね、まあ、あの詞は結構平凡なんですけど、あのありきたりなんですけど、メロディーがめちゃめちゃ綺麗でね、この2つが並んでるっていうのがね、またあの B ね、B 面の最後の2つでね、ちょうど折り返し地点なんですけどね、このアイウィルとジュリアっていうのがまたすごく縁が深いのはですね、ビートルズの曲をですね、アルファベット順に並んだ時にですね、I Will の次にジュリアが来るようになってるんですよね。なんかね、またすごくこの2つなんかいつもセットだなと思って聞いてます。今日はですね、まあ、僕はあの、I Will を歌いたいと思います。フナでした。ちょっとギターうるさいですよね。ギターなんですよ。リバーブが入ってます。あ、ちょっともうちっちゃくしよう。ちょっとギター。あ、はい、すいません。あ、大丈夫です。あ、わかりました。あの、そう、ホワイトアルバムで思い出したんですけど、ポール・マッカートニーが前インタビューでですね、あの、ポールの一番好きなホワイトアルバムの曲はって言った時に自分の曲言わなかったんですよね。ハピネス・イズ・ア・ウォーム・ガンが一番好きだって言ってたんですよね。なんか意外とね、あのなんか険悪な雰囲気とかってよく言われてたんですけど、まあでもちゃんと相手の好きなところとかちゃんとあるみたいで、まあ、実際なんか適当に言ったわけじゃなくて、あのビートルズ解散後にバンドオンザランっていう曲がね出たんですけど、あの構成って3部構成なんですよね。憂鬱なセクションがあって、でちょっと衝動的ななんかセクションがあって、最後開放的なセクションがあって、ハピネスイズホープなんてよく似ててですね、本当にまあ影響を受けてるのかなっていうね、いう気はします。ではちょっと次はですね、あと2曲はサージェント・ペパーズの曲をやりたいと思います。これはですね、ゲッティング・ベターを歌いたいと思います。ゲッティング・ベターの歌詞はですね、あのなんか Have to と I've got to とね、あの同じ意味だっていうのをなんかこれこの歌でなんか知ったんですよね。これ I have to admit で I've got to admit って言い回しが違うけど、まあ大体同じ意味で、ちょっとは違うんですけどね。で歌の後半はそれがなくて I admit になって、あのもう受け入れてる感じでね、なんかちょっと時系列に沿って、なんか
ニュアンスが変わってくるところが結構ね面白いなと思ったり、あとなんかドミナントっていうんですけど、1度の音に対して5度の音を延々5度を鳴らして、ここに戻りたい戻りたいと思いながら戻らないっていうのがね、ツイスト&シャウトとかね、あーあーっていうところがね、あと興奮するところなんですけどね、あの尺以上のですね、なんか5度でずっと歌うみたいな感じになっててですね、なんか曲もちょっとヘンテコなんですけどね、面白い感じなんですよね、ちょっとですねゲッティングベッドを一人でやるっていうのはちょっと無謀ですが、歌いたいと思います。ではゲッティングベターです。Getting better all the time. Used to get mad in the school. The teacher who told me when cool. You're holding me down, turning me round, feeding me up with a lure. I got to admit it's getting better. It's getting better all the time. Can't get no. Yes, live with me. It's getting better. It's getting better.Me used to be angry and mad. Me hiding in hell in a cell. You gave me the world, the binary hell. I'm doing the best that I can. I got to admit, it's getting better. A little better all the time. I have to admit, it's getting better. It's getting better since you've been mine. GettingI used to be good to my woman and be to that girl. Had a bad for the thing that she loved. Man, it was mean that I'm changing my scene. And I'm doing the best that I can. I admit it's getting better. A little better. All the time can get me. Yes, I admit it's getting better. It's getting better since you've been mine.はい、ゲッティングベターでした。ああそうですね、I want to tell you とあとレボリューションと、そしてジョンとジョージを参加させました。僕ですね、ちょっと高校時代の思い出、僕が高校の時にですねビートルズ初めて CD 化されたんですよ。それでですね、僕その前はですねおにゃんこクラブの 大ファンでですね、おにゃんこクラブ一生懸命レコード買ったり、岡田由紀子さんもね買ってました。大好きでもうアイドルばっかり買ってて、である日ですね急にビートルズが聴きたいって言ったんですよ。そしたらもうねビートルズファンの、そこのレコード丸福レコードの店長さんがもう喜びで、もうすごいファンなんで、それでボックスセットでもう全部買いちゃいたいって言って、僕ちょっとラーメン屋とかのバイトかなんかしてて、10万円ぐらい貯めてたんで、それ買えるって言ったら、実は売り切れちゃったんだよねこれ限定版でって言って、ちょっと1日だけ待ってくれっつって言って、次の日にねはいってこれ出してくれたんですよ。でなんか、あったんですかって言ったら、なんか別のレコード店ね、シャミネ鳥取っていう駅ビルのショッピングモールのところのレコード店から買ってきて、それを渡したんで1円も儲けがないんですよ。でももう啓蒙活動としてですね、もうビートルズを聴かせたいっていう思いで、もうなんかギターとか飾ってて、なんか30万円のギターだとかって、その方はジョージ・ハリスンとジョン・レノンが大好きで、
なんかもう仕事そっちのけでなんかサムシングとか歌ったりしてましたけどね。もうそんな熱い方でですね、2009年にあのビートルズがあの一斉にあのリマスターで新しく CD 出たんですけど、もう僕あの古いやつ絶対捨てられないんですよね。あれだけの熱い思いで買ってくださったんでね、もう今こうやって歌ってるのもね恩返しみたいな感じです。まあ本人聞いてないですけどね。そんなことで、今日は最後にですね、またサージェントペッパーズの歌です。あの僕ですね、あのビートルズで好きな歌詞はってよくねあの聞かれたりするんですけどね、まあ、大体の人はね、ひとりぼっちのあいつが好きとか、あの、ね、インマイライフが好きとかね、ヘイジュードが好きとかね、ストロベリーフィールズが好きとかね、作詞で言うとその辺が結構人気なんですけどね。僕はあの、When I'm 64 が一番好きなんですよ。これあのプロポーズする歌なんですけどね、この男性像がもうすごいダメ男でね、こうアピールポイントがなんか電気のフューズが直せるよとか、あのそんなん言って、あのその相手の女性よりちょっと夢見がちでですね、生活感がなくて、なんかもう孫の名前とかも考えて僕らの周りで走り回ってる人がいてね、ちょっとこのなんかダメ男感がすごい大好きですね。この歌をじゃあ今日は最後歌いたいと思います。では When I'm 64です。これは可能？可能？不能？可能？不能？不能 I don't get love you
にゃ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 に